コロコロにゃお。ヘッションだってやばかった反応が。ああ、ゴロゴロだよ。ちょっと待って、さっきはマジでびっくりした。あ、いや、ちょっと待って、これミスった。オッケー。さっきはマジでもらった。ちょっと待って、やばいやばい。あれ、さっきのさ、あれ、ヘッション、なんか、建築あったんで、ヘッション当たってさ、マジで豚になっちゃったよ。はい、ミスった。最悪。え、当たったってちょ、どういうこと？あれあ、予想してなかったでしょ？予想してたけど。今耐えた？終わり？これは結構熱いんちゃう？あ、ごめん。あれ違うした。おー、こっち。こんにちは。しばきますと。416寄付してもらえないな。
416番違うミスト。ゆきあつにね、なんか昨日